リオパーティーも戸田花ちゃんとお菓子の森と来た急来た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 待って来た俺だけそっかごめんはいお前ら強欲あー惜しい朝5時の連打は答えるよダブルよっしゃよっしゃ来たスーパーマリオパーティージャンボリーということでね、やってまいりました。ついね、まあ、ゲーム実況、大好きなね、ゲーム実況も、まあ、マリオパーティーもね、まず、ついにやっていくというところで、まあ、ちょっと早速やっていきましょうか。うん、めちゃくちゃ楽しみだったんで、この前ね、ニンテンドーミュージアムっていうところに行ってきて、その時にね、もうマリオ、めちゃくちゃやっぱ見てね、マリパやりたいなと思ってたんで、さあ、スイッチから何人参加できるか、とりあえず一人で行きましょうか。キャラクター選んでください。お、キャラクターね、いや、俺はね、やっぱりこのマリオシリーズね、やっぱ好きなキャラクターいまして、上がなんか主要キャラで下がやっぱ敵キャラみたいな、なんか隠しキャラみたいなのもいない、これちょっと楽しみですね。もう一応いろいろいるんですけど、まあ、俺はね、まあロゼッタもねやっぱいいんですけど、やっぱマリオといったらやっぱこう綺麗とかよりも愛くるしいキャラクター、これキノピコでいかしてくださいお願いします。いや、キノピコ好きなんだよな、これ。まず正面に見えるのはマリオパーティーの島。ここではおなじみのスゴロクができます。いろんな舞台で楽しくで遊びますよ。で、なんかサイコロも増えてみたいなね。お、来た来た来た、対戦相手。じゃあ、もう早速行くでしょう。世界中の人のランクマッチだ。さあ、で、どこで遊びますか？遊びマップ行きましょう。あ、マップも複数だ。巨大花ちゃんとお菓子の森。巨大花ちゃん、静かの森。ワクワクショッピングモール。難しさ、4、3回出たらショッピングモール。サイコロスピードウェイ。ハイレースで。レース界に乗って進む先でハイスピードでぶっちぎれ星3か。クリボーアイランド。クリボーの形の花がある大きな島。難しさ4なんだ。最初は多分この4つなんだろうな。でも多分他もね、なんか建設中、なんかホエヘイホーとカロンがなんか右の方で建設してるんで。まあ、まずは巨大花ちゃんとお菓子の森から行こうか。まあ、これ過去作の、マップなんですけど、多分ここ俺やったことないわ。今回のルールはこちら固定です。よければ出発しましょう。ターン数15、およそ120分。2時間ね。オッケーオッケー。ボーナススターありのミニゲーム説明あり。じゃあこれで行きましょうか。うん。体感ミニゲームに登場してもいい。体感ミニゲームって何だろう。もういいや。いや、やってみこうか。体感ミニゲームはジョイコンを1本使って、オッケー。ジョイコンを今使ってるんで。さあ行きましょうか。マッチングをしています。もうちょっと朝5時なんで人がいるかっていうのはあるんですけど、まあでも初日なんでね、やっぱいるんじゃないかなと思います。しっかりね、これ、ストラップもつけて、これ、ヘイホーがなんか、逃げてんだけど、これ動かせんのかな？起きました、マッチング成功、しばらくの宿題。よしよし、じゃあやっていこうか。お、来た。お、おおさん、こま犬さん、キャッシーさん、オッケーお願いします。お、来ましたね。巨大花ちゃんとお菓子の森ということで、やっていきましょう。さあ、行きましょうか。マッチングをしています。もうちょっと朝5時なんで人がいるかっていうのはあるんですけど、お、来ました。マッチング成功、しばらくの宿題。よしよし、じゃあやっていこうか。お、来た。おさん、こま犬さん、キャッシーさん、オッケーお願いします。お、来ましたね。巨大花ちゃんとお菓子の森ということで、やっていきましょう。それではサイコロ順番いきましょう。来ましたね。あ、叩く。あ、それもあるんだ。どうする？カメラつけていくか、これ。まあ、いいか。うん。とりあえず叩いていこうか。よいしょ。オッケー。お、7、あー、でも相手が9、8とでかいな。なるほど、クッパ、チョロプ、キノプ、お、なんかこの演出もやっぱいいね。さあ、スタートの前に10コインベルト、オッケーもらいました。さあ、じゃあそこ、3番か。いや、7って結構でかいんだけどな。さあ、最初のスターはちょっとあれ、早いな。うん、ちょっとみんな A 連打しすぎ、ちょっと早すぎるよ。読めない読めない。まあ、要は、まあ、マリオパーティーやったことない人にもね、まあ、しっかり実況していくんで、まあ、このマリオパーティーっていうゲームは、まあ、スゴロクのね、まあ、ゲームで、まあ、ターン数に応じてね、まあ、1対1回進んでいくんですけども、まあ、まずはこのコインをね、10枚もらいましたと。で、このコインを使って、スターをね、交換していくんですね。まあ、スター基本、20コインで1スターと交換できるんですけど、まあ、スターと交換するには、まあ、指定のね、スターが置いてある場所に行かないといけないと。そこでまあスターをね、まあ、どんどん取ってって、で、そのスターがね、最終的に一番多く持ってた人が、
今マリオパーティーのスーパースターというところで、まあ、このマリオパーティーの勝者となるわけなんですね。さあまずクッパが、動いているのが今ね、あの別れ道でいろいろ進んでるんですけど、今話を出てきたね。さあ青コイン止まると、コインが3枚もらえますと。さあ続いてチョロプお疲れ。なんかねスタンプ機能とかあるらしいんで、おめでとう。スタンプはあなんかいろいろあるんだ。へえ。じゃあよろしくとか置くときか。よしよろしくお願いします。お、なんか買ったね。買い物ボックス、アイテムショップの前に移動する。どのショップ前かわかる。あ、そんなアイテムあったっけな。ちょっと待ってね、ボタン見せるとあれだな。今ジョイコンを横に持ってやってるんで、まあ、なんかラッキーマスか。これラッキーマスだとなんかこういろんなねいいアイテムがもらえるんですよね、コインとか。よしよし、じゃあそれじゃやってくか。初めての間に入って条件出してきた。やってくか。うん、こんな感じでね、今やってるんで。じゃ行きましょう。サイコロ。まず、サイコロ行こうか。これ、上にね、こう。来た !9 来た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 。ちょっとマップがわかんないんだけど、まあ、今進んでますと。あ、アイテムショップ、なんか買っていくか。これでやるんだ。ぴったりサイコロ、土管、あ、どこに行くかわかんない。巨大花ちゃん、反対側。花ちゃんが移動か。ちょダブルサイコロ一応買っとくか。結構、まあ、これ結構安定して使えるんで。よし、来ました。行きましょう。さあ、ダブルサイコロゲットしましたね。オッケーオッケー。さあ、これで、次が、マップちょっと見ていくわ。スターの位置が、あ、右、左、どっちでもいけんのか。で、残りが4なので、まあ、右行っとくか。うん、右の方がちょっと近そうなんで、右行きましょう。で、ここで上行きますと。で、これで、クッパ、チョロップには一応追いついている形だな。で、青マスでしっかり3ポイント。オッケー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 。これがいいわ。さあ、キャサリンはスタートしている。まあ、結構序盤からね、大味な、うん。結構でかいマス出るね。キャサリンとクッパとジョみんな敵役なんで、まあ、今回キノピコだけね。まあ、マリオ側のキャラというところで、まあ、しっかりやっていきたいんですけども、さあ、これで買っていくのがダブルサイコロか。やっぱダブルサイコロはね、やっぱ買っといて損はないと思うんだよな。ただ5コイン使っちゃってるので、今、あの、8コインじゃないですか、俺。うん。なんですか。さあ、ダブルサイコロ。うわー、これラッキーマス。ダブルサイコロ2枚か。なるほどね。やっぱり、それは、かなり、アイテムの引きがいいですけど。さあ、4人でミニゲーム来ました。なにこれ。うわー、傾けゴルフ。傾けゴルフってなんだ？ゴルフカップ傾けてボールを入れよう。ゴルフコースを傾ける。あ、なるほどね。ボールをカップに。オッケーオッケーオッケー。あ、振るとね。あ、オッケーオッケー。あ、こういう感じね。あ、はいはい。あ、これバランスゲーだ。うん。あ、で、坂あるとちょっとむずいな、みたいな。え、めっちゃむずいじゃん。え、なにこれ。もう行くか。やるしかねえや。よし、行こう。いや、もう早速ね、俺、ちょっとこのミニゲームでやっぱ勝ってきた、やっぱ。なのは。ボールはどこだ？右上から左下。これバンカーちょっと行きたくない。え、うまい。クッパがうまい。クッパがうまいんだけど。さ、お、いけるか。いったでしょ、これ。オッケーオッケーオッケー。4番手じゃん。クソ遅いんだけど。さあ、行くぞ。バンカーもう突っ切るわ、これ。バンカー突っ切るしかないでしょ。あ、ダメだ、終わった。あ、来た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 。オッケーオッケー。このままこのままチップイン、チップイン行く？え、来た。めっちゃ速い敵が。なにこれ。うわ、これバンカー入っちゃダメだな、これ。バンカー入っちゃダメだから。さあ。いやー、入っちゃ、いや、これむずい。まで、こっからどうすんの？オッケー、オッケー、オッケー、あ、終わった。バンカーを避けて、これ、浮かして、オッケー、入った、来た。いや、おっす。クソ下手じゃん、俺。クソ下手じゃん。なにこれ、むず。最近のマリパのミニゲームこんなむずいんだ。うーわー、0コインだ。これミニゲームに勝つと10コインで、な2位とか3位だとちょっともらえるんだよな。で、4位だと1枚ももらえないっていうところで、早速ちょっときつい戦いになってるんですけど、
いやこれクッパ23コインだからこれ3か、あ3ならスターまで届かないんじゃないこれ。オッケーオッケーオッケー。ハプニングマス何これ、起きんの、金鳴らした、かなちゃん起きた、移動、いえ待って、それめっちゃ待ってよ、スターから遠ざかっちゃったよねこれ。うわ巨大花ちゃんがルートを動かしてしまいました。うわうわ悪い顔してる今のクッパの顔何、めっちゃ悪そうじゃん。あ買い物奥さん、あこれでワープしていくんだチョロプ、なるほどね。で買い物バックス前まで来たけど、でもこれ結構は遠いところじゃない、スターまで36マスか。あじゃあ結構チョロプはスターは遠そうだな。でショップでなんか買っていくのか。7コイン血統手袋、うわこれ血統手袋だと、あれだよな、血統ができるんだよな、コインかけて対決ができるみたいな。うわテレサ待って、これコイン奪えるんですよ。でなコインを50コインぐらい払うとスター奪えるっていう。いやこれクッパだよな、そうだよな、まあ、1位のまずはクッパをしっかり狙って、でクッパが今23コインでスターの手前なんで、それをやっぱ20コイン以下にしていきたい。だから14コイン、オッケーオッケー。9コイン奪って、これでクッパは次のターンスター、ミニゲーム勝てなければスター取れない。またハプニングマス、何これ、パックフラの攻撃。これあれだ、マリオパーティー1だ。ああ、確か1で、そうだよな、ここ止まっちゃうと取られちゃうんですよ。さあ、キノピコやってきましたよ。さあ、8コインしかないんだけど、ちょっとマップ見ていくか。こっちでスタート、あ、スタートに戻っちゃうのか。あ、スタートはここね。だから、まあ、ちょっとここはね、ダブル使っていこうか。もう、アイテムどんどん使っていっちゃいましょう。ダブルサイコロいきます。これサイコロ2つ増えれるんで、これで大きなデメは期待できる。さあ、一発。はい、はい、5からの6! OK! 11! さあ、11だと結構進めんじゃねえか。で、5、4、3、2、1。こうなるこれ。ここまで来たあなたね、10コインに戻す。あ、ただ、周回ボーナスだよな、これ。周回1周すると、のこのこがコインくれるんで。OKOK! コイン少なかったんで、これで21コイン。よしよしよし。これで、あれじゃない、スターが、うん、取れる枚数になったけど、さあ、キャサリンは普通にサイコロ振っている。1! よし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 。キャサリンはコイン少ないから、これ待てよ、これクッパが次スター取れない で、キャサリンもコインないから、いや次チャンスあんの俺じゃね？さあ4人でミニゲーム。何よ、いやー、みんなでパシャリとかわかるから、ドッスン間違い方探し。いやーなんだこれ、間違い探しでも俺結構得意なんで、サイゼリアとか行くとやるんで、ドッスンで違う絵を見つけましょう。みかん。バナナで、真ん中がみかん。じゃ、バナナ。オッケー。いや、これ、俺、早いでしょ。っていうゲームですよね。うん。オッケー。ああ、同時だったんだ、多分。よし。これ、オッケー。簡単だな、これ。いや、1枚、2枚見て、3枚目のこの反射神経だ。さあ、ラウンド1。ラウンド5までありそうですね。さあ、バナナ。あい、これじゃない？あ、ごめん、違う違う、ごめん、ごめん。ああ、ごめん、バナナの本数じゃん。うわこれ、とちった、これ。うわ、ごめん。うわ、しかもキャンセルできないしね。一回押したら。うわ、まあ、いや、行くしかない。真ん中が、みかんね。オッケー。真ん中、みかん。で、左が、りんご。いやー、ごめん。あ、だからさ、ね、決め打っちゃダメ。おっしゃ、オッケー。いや、これが決め打ちゲームです。いや、5ポイントでかい。うわ、4つに増えちった。これ順番どこ？左上、4、4、下。これ4本じゃない？これだ、オッケー、これ早いでしょ？ 4、4だよね。う、来た俺だけいや、俺結構上手いぞ、これ。読みの力もあるからね。しかもボタンがどの位置かっていうね。さあ、みかん、上がみかん。みかん、じゃあこれだ。じゃあこれじゃない？え、もうこれは確定でしょ。みかん、みかん、みかんでしょ。これがある。はいいや、俺、上手すぎないこれ。いや、しっかりこれ、観察する力ですよ。15点。いや、大量リード。さあ、ファイナルラウンド行きましょうか。これ、ポイント取り逃したくないね。ぶどう。ってことこれじゃない？あ、多分、これ、さやじゃない。
鞘で違い出してくる感じか。いや、鞘の違いがあるかもしれない、これ。え、どれ。うわー、ぶどうの数か。うわー、なるほどね。面白いじゃない。でも、俺の勝利なんだよねー。よっしゃ。さあ、キノピコビン。一回のミニゲームだ。打って変わってね。大勝利を。圧倒的大勝利。さあ、これで1位はキープしている。1位キープ。よしよしよし。で、コインが敵みんなないから、これはスター取れるチャンスじゃない？オッケーオッケー。クッパにやっぱ1位取らせなかったのでかいね、これ。サイコロ2以上出ちゃうと、うわ、1か！いや、でも1でも赤マス行くか、ラッキーマス行くか。お、赤マス行くね。これで次、クッパが10コイン以上、9コイン以上取れれば、スターは取れちゃうんだよな。ただ、これかなり、勇気の、ね、赤マス進みだと思う、これ、クッパ。だって次さ、ね、コイン取れなかったら、スター取れないで、で、コインも失っただけで、みたいな。さあ、行きましょうか。いや、これ大きな目出したいね。18マス、スターまで。10以上出したい。まあ、10しかないんだけど、10以上って。さあ、9、OK。そしたら、これはアイテムショップ買っていきたいですね。ここは、まあ、ダブルサイコロだな。これ、ぴったりサイコロもいいんですけど、まあ、ダブルサイコロで、まあ、安価に、しかも、まあ、ダブルで最長、最高20まで出るんで、これやっぱり出目大きくしていきたい。さあ、これで、で、右が行けなくなったと思うんで、左から行こうか。赤マスか、これ。赤マス行っちゃうんじゃない？まあ、いいでしょう。まあ、3コインぐらいは、正直もう、はしたかねよ。はしたかね。もう、成金と言われても、仕方がないけど。さあ、王さん、キャサに行くか。7、結構でかいけど、でも13コインなんで、これで、16コインか。いやー、ちょっと、スター取る上でのライバルにはなりそうだな、これ。第1スター。お、来た、2対2。おー、しよしよし、クッパお願いね。いや、クッパ結構上手かったよな、1回目のミニゲーム。これいい味方なんじゃない？急いでキラー渡り。ウィン、10、ル、ロセ、0。これもう勝つしかないね。急いで何？キラー渡り。二人で協力してゴールを目指して、一人はキラーを打って足場を作る。キラーを打つ、あ、打つんだな。なるほど。いや、これキラー打つ場所どこにするかだな。1マスで。いや、クッパうめえから1マスで大丈夫だろ。ちょっと遠いか、これ。あ、まあ、始まっちゃった。あ、やべえ。いや、行くしかない。まず、まずこれ上だな。で、まず上行って、2マス開けて下。で、1、2マス、2マス、2マス空きだな。いや、あー、クッパ落ちちった。いや、2マス空き。で、ここ1マス空き作っといて、2マス空き、おいおいおい、頼むぜ。いけるよな。ここ2マス空き、2マス空き。いや、これリードしてる、リードしてる。オッケー、2マス空き。いや、クッパ頼む。じゃ、ここ余裕あるから、割とリードはしてる。2マス空き作って、2マス空き。ここ、2マス空き。オッケー、オッケー、クッパうまいクッパうまい。いや、ちゃんとね、一つのキラーの、ね、小さい足場に乗るっていうね。オッケー、クッパやってくれたわ。よしよしよし。これで俺がスター取れるわ。キャサリンがもう多分スター取れないから、これでしっかりと、俺がもうスターのね、ラインまで持っていく。なにこれ？蜂蜜？お、ピーチ姫。ジャンボリー。うお、ピーチ姫仲間になる。スターを交換する。スターを交換で、半額で交換。ええー。最初は二度逃げて、おー、マジで？え、これ、ピーチ欲しいな。あ、下なんだ。オッケーオッケーオッケー。あ、上が下。あ、でも俺上行くからな。あ、で待って。あ、そっか。ごめん。クッパがスターだ。いや、ごめん。これごめん。俺、勝っちゃダメだった。いや、でも勝っちゃわな、いや、勝たなかったらキャサリンに取られてんだよ。うわ、ごめん。クッパが取ること考えてなかったわ。協力しちゃった。うん。で、インサイダーしちゃったわ。ごめん。うわぁ、下か、今度。下はどうやって行くんだ？ショップのところの分かれ道で右行くのか。これアイテムボックス。うわ、アイテムもらえるんだよな。うわ、キノコいいな。これプラス5なんですよね。一つのサイコロを振って、で、出目にね、関わらずプラス5っていう。まあ、結構安定するんだよね。キノコっていうのは。俺が持ってるダブルサイコロは、サイコロ2つ振るんで、まあ、11とかね、出ちゃうことがあるので、まあ、その点にやっぱキノコはね、まあ、結構、
安定感があるよね。ダブルサイコはそれに比べてロマンがあると。さあ行くか。これね、ダブルサイコロ使ってあれじゃない、ピーチをさ仲間にした方がいいんじゃない。これ仲間入れたらチャレンジミニゲーム OK。 これピーチ取り行くわ。なんでダブルサイコロ使います。どんどんサイコロ使っていこうか。やっぱスゴロケやっぱ進むのが醍醐味なんでね。さあ行きましょうか。サイコロで何これ、さあ行きましょうか。さあこれ2回いくよ。でかいでかい4。いや微妙じゃないこれ。どう、いけ9。おしよし、これいったでしょ。これピーチ取れんじゃない。さあ12。いやこれね、先は分かんないけど右行こうか。うん、これピーチ取るわ。よしよしよし、来た。よく来てくれました。5コインプレゼント。よしよし、もうこれだけででかいじゃん。で、ピーチが仲間になるには、ピーチさんが誰の仲間になる？誰の仲間になるか。俺じゃないの？俺が来たんだから。全員で挑戦かよ。ちょっと待って。直接会いに来たヒロミが一人だけ有利な状態。よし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 、有利な状態。ピーチが仲間になったらこんな手伝いしてくれる。スター半額。10コインでスターがゲットできると。オッケーオッケー。で、よしよしよし、ミニゲームスタート。俺が有利な状態らしい。これいいな。ピーチの休日。何これ？ぶつからずに運べ。下に進むと。うわ、みんな邪魔で、どけ。待って、これ、俺何が有利なの？うわ、しかも、あ、マイナス1。あー、なるほどね。この、当たっちゃうと、プレゼントがなくなっちゃって、あ、ポイントが減っちゃうんだ。で、あ、今1個しかなくなって、待って、クッパがさ、これでかいわ、お前。ずるいわ、それ。でかい。いや、クッパ、じゃ、妨害する。妨害。これで、でも、最初の箱で10ポイントの金の箱。じゃ、これ、俺最初にゴールしたらいいんじゃないこれ。あ、なんかアドバンテージか。あ、なんか始まった。オッケー、オッケー。まあ、行こうか。最初、あ、金の箱持ってるわ、俺。俺、右から2番目ね。おしおし、これ有利な状態ってことね。オッケー、オッケー。これめっちゃ有利だわ。ってことは、これもう安定していくだけは、うん。金の箱を失わないようにしよう。なんか4つまでは多分失っちゃっても最悪大丈夫じゃない？最前線行くわけ。あ、やばい。これやばい。やばい。これやばい。これやばいやつ。オッケー。これ待って。うわーい、ちった。強制スクロールもあるんで、これし、結構しっかり、オッケーオッケー、うまいよ、これ。これ左へ。よしよしよし、オッケーオッケー。まあ、1個失っちゃってるけど、金の箱あるんで、はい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 。クッパを妨害してて、基本前でいいんじゃないこれ。うん。オッケー。こうやってね、こう前で出ることによって、オッケー。これ、勝ったでしょこれ。金の箱しっかりキープしてるんで、これ順番ボーナスも多分あるよな。よしよし、これどうだ、基本前で動いてた。さあ、3ポイント。あ、一つで3ポイントか。え、待って、俺めっちゃ強え。え、10ポイント。俺めっちゃ強えわ。ああ、みんな俺だわ。うん、今回のスーパーさん、俺です。え、わかりました。これ、俺や、あ、なにこれ、ラウンド2、かぶらない。なにこれ、まだ、早い早い。え？あー、なるほど。一番右選ぶと貪欲。真ん中は、普通。ってことは、これね、安定的にポイント取る。1いく。おしおし、1人、オッケー。これね、大量リードしてるんで。はい、はい、お前ら、強欲。いや、強欲すぎんのよ。これね、21ポイントあるんで、もう確実に1点取りに行く。そのムービングがいいんですよね。あー、チョロプいいね。2。うわー、クッパ3取りやがった。おい、キャサリン、お前邪魔すんじゃねえよ。いやー、結構あるな。え、右4つか。でかいけど、いや、俺はね、安定でいいと思う。いや、2かな ?2。安定、ちょっと安定の2。よしよしよし。安定の2ですよ、これ。大量リード。うわ、クッパ4ポイントでか。お前、キャサリン、お前さ、やる気ねえだろ、お前。0ポイントで1狙うの。右が5、真ん中3、左2。これクッパに5取られたらダメだ。これ右だ。うん。クッパに5取られちゃダメ。クッパ今5点差なんで。あー、まあまあ、覚えていいでしょ、いいでしょ、いいでしょ、ここは。待って、投げ、何これ、投げよ。右6の真ん中4。これね、安定の2。おーい、あ、オッケー、キャサリンが真ん中行って、おい、クッパに右取られちゃダメだろ。おい、チョロ、12、なんで？え、これ、青は、え、なに？
青。え、まあ、わかんないわかんないわかんない。なにこれなにこれなにこれ。え、花火のかけらを運べ。持つ置く。あ、三角三角。よし。よしよし。三角は、三角は、ここら辺にあると。いやー、一番先は取られちゃう。これクッパだよな。これライバルクッパだ。丸。オッケー。丸を取って。ちょっとなんかクッパさ、移動速度速くない？ずるくない？丸はもうない。で、次四角だろ。あー、ひし形、ひし形、ひし形。これ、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 これ。もう一個取りたい。あー、クッパに取られちゃう。え、妨害するわ。よしよし、妨害して。あんま意味がない。いやー、それ近いところ。俺取った。よしよしよし。で、一番右の方にもあるんで、結構右多いな、これ。これ、な、何これ？砂時計入れるみたいな。あ、横棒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 。これ一番、一個一回、チョロップ邪魔くそろてめえ、おい！え、これ、俺どう？クッパ。花火は4つ。35ポイント。え、でか。何それ？チョロップは？いや、チョロップはあんま敵じゃないと思う。三つ。15、オッケー。いや、これ、クッパ抜きて、42ポイント以上、これ。どうだ？ 1、2、3、4。うわぁ、35。おい、チョロプー邪魔しなかったらあったろ、てめえ、これ。もうキャサリン、お前ゴミなんだからさ、くたばっとけよ、てめえよ。まあ、くそ。うわぁ、これ1位じゃないとダメだよなぁ。うわぁ。アドバンテージあったのになぁ。うわ、序盤の大量リードがさ、いや、あのドーナツが、やっぱり決定的な分かれ目だったわ。え、待って、クッパスターも取って、ピーチも取って、うわぁ、これ、してやられましたわ、これ。あ、でもなんか書いてあった。なんか読めない。早いんだよ。みんな、A 連打しないで、ちょっと。早いわ。あ、でも分かれ道、マップ見てって、あと3か。右がバーサスマス。あ、バーサス行ってもいいんだけど、これみんなからコインう、も、取って、そのコインでなんで、今ね、ま、クッパがコイン持ってないんで、クッパが無賃でね、ミニゲーム参加してくるんで、ちょっとそれは避けたい。ここはチャンスマスでしっかりとアイテムを、コイン、オッケーオッケー。まあ、コインはね、まあ、どれだけあってもいいんで、オッケー、コインの枚数では1位だな。で、コインが48枚だから、まあ、実質、20枚で、コイン1枚とすると、今実質こっち2スター持ってるんで、一番トップっちゃトップなんだよな。総数で言うと。ダブル使ってる。サンパチ。まあ、キャサリンは、コインもそんなに多くないし、あれ、まあ、スターどこだっけ？どっち来るか。あ、下来るか。俺を抜いてくる。で、青マスにしっかりと3コインで取っていく。あ、これで通常のミニゲームですよね。あ、ボーナスミニゲーム、重い、もらえるコインが2倍。4人でミニゲーム。これボーナスミニゲームってあれか、5ターンに1回あるんだっけ。森のコインシーソー、集めたコインゲット、すべてゲット、オッケー。これ勝ち負けとかないやつだ。シーソーの上でコイン集めましょう。あ、なるほどね。あ、なるほど。あ、落ちちゃったら、タイムロスだよな。赤コインが3枚、3、これ3枚分か。いや、意味わかった。よし。行こうか。さあ、やっていきましょうか。まあ、まずはね、赤コインとか少ないと思うんで、まあ、キャスターにやる気ねえだろ、てめえ。あー、ちょっと待って。これ、真ん中が高いと、バランスが、あ、ちょっとみんな右に集まっちゃった。みんな、よしよしよし、偶然の産物3コイン。いやー、ちょっと待ってよ、それ。あ、でも俺取ったんじゃないこれ。俺じゃないオッケー、右が、これ完全に俺、フリー、ドフリー。で、3コイン取って、オッケー、よっしゃー入れ食い。いやー、3コイン取られちゃったけど、取れるか？いやー、最後取れない。でも、27コイン取ってるやからがいる。うわー、21コイン。クッパがやっぱうめえな。クッパ、警戒していきたいですね、これ。さあ、でも21コイン。待って、90コイン。あ、そうか、ボーナスミニゲームだからか。42コインゲットした。よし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 。これ、今のコインじゃでかかったってことだ。さあ、クッパが、いや、こいつがなー。あ、でも、ピッチ残り2ターンだって。ターン数に制限はあるんだな、味方。永続的に味方になるわけじゃないんだ。あれやな、前のマリパだと、味方がね、何人も集められるし、無制限で、みたいな。あれ強いよな。あれ結構面白かったんだけど、さあ、銃出してきました。キノコ使ってましたね。さあ、3、いや、ショップか。クッパ結構コインあるからな。
仲間が2ついる、あ、2つ買えるんだ、仲間がいると。何これ、5コインでトリプルスーパー呪いカソロサイコロ、自分以外のサイコロを1から3しか出ない。うわー、これ相手妨害する時にあるんだな。あ、でもう1個買える、これ何買うんだ。呪いサイコロはよくあるよな。6コインで、うわー、ワンワンホイッスル買ってきちゃった。これスターの位置変えられるんですよ。なんでスターの近くまで行くと、このワンワンホイッスル吹かれてみたいなのがあるんで、うわ、呪いサイコロを取られていくか。うわ、こいつ結構妨害系アイテム3つだな。いいな、それ。え、待って、あ、そっか、ピーチいると2回マス踏むっていう扱いになるわけ。うわー、ちょっとそれずるいな。やっぱ味方いるとやっぱ強えな、これ。ストロップ9、あれ、これスターまで行く、スターまで8、うわー、これスターまで行くわ。5枚で花ちゃんベル、あー、花ちゃんの位置が反対側にあると。これ花ちゃんの位置によってこのマップの構図が変わるので、花ちゃんをいかに操っていけるかと。いやー、チョロプーが1スター目か。これでクッパとスタースでは並ぶ形になるんだ。うわー、これで俺が3位に転落してしまうと、あー、結構やりますね、敵も。スゴロクのね、やっぱうまさとかね、まあ、サイコロ運もあるから。ここが、あ、ここあれだ、さっきピーチがいたとこだな。20コイン集めていきましょうか。あ、来た、アンラッキーマス。これ、今回から新しくなんだよね。ラッキーマスがあるんですけど、3コインキャサリンにあげる。おー、そういうのがあるんだね。ラッキーマスの逆版みたいなね。で、これは俺アイテムないんで、サイコロ振るだけ。行きましょうか。アイテム欲しいな、これ。さあ、振っていこう。5! うん、まあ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 。さあ、どこまで行く ?4、3、2、1。お、ラッキーマス OK。これアイテム欲しいな。あ、これアイテム袋欲しい。アイテム袋。どう?あー、10コイン。しかもこれ今目押しできたな、多分。今ちょっと目押し目で行ったんだけど、ちょっと遅かったんだよな、多分。目押しで行けるわ。いや、もうコイン100、100コイン溜まっちゃったんだけど。どうする?金の亡者になっちゃった。3のダブル使ってるから5。これでキャサリンの方が前に出ちゃうか。で、スターの位置的に、キャサリンとチョロプの方がちょっと有利か。で、クッパが俺の後ろについていると。いやー、これね、アイテム、アイテム袋いいな。あー、オッケー、10コイン。アイテム袋は、アイテムが3つ埋まるんだよな。うん。だから今、チョロップがアイテム袋ゲットすると1個しか手に入らないけど、俺今アイテムないから、俺が踏んだら3つアイテムゲットできる。さあ、来ました。おーっと、チョロップが1人。対決、キラーマシン。あ、これあれだ。これ CM で見た。これあれだ。うん。前からキラーが来るのを、左右で避けると。3人が5ラウンド残る。5ラウンドか?いや、結構長えな。どこどこどこ?左。よしよし。あ、これ結構余裕だ。うん。これ、勝った。うん。これ、味方が多分1人でも残れば勝ちなんで、まあ、クッパがしっかり残ってくれればいいんで、しっかり見てね。右。ここ左。オッケー。はい、余裕。結構最後はね、これ見れるね。見れるね。結構最後の最後に変化はしてこないから、しっかり真ん中で見定めて、左、あ、右。クッパー。お前ちょっと判定がでかいからさ。クッパー、まあ、そうだ。うん、ここは小柄なキノピオがしっかりと。あー、ごめん。いやー、ごめん。これ駆け引き負けた。いや、頼む、キャサリン。あと2ラウンド。やべ、これ狙われる。いや、こっちラスト1人になっちゃうと狙われちゃうんだよな、これ。右、左。オーケー、うまい、キャサリン。今の右からの左、切り返しがいいね。さあ、ラスト、頼む。これ残ってくれれば10コイン。どっちだ?真ん中、上、左。うわぁ、惜しい結構これ、一人側楽しそうだな。5ラウンドもあればね、2ラウンドは外してもいいし、なんならラスト1ラウンドで、総取りみたいな、3人まとめて倒すみたいなのもあるんで、まあまあいいでしょう。まあ100コインもあるんでね。さあ、6ターン目やってまいりました。スタートで、いやー、これピーチいるからな。うわ、しかもスーパー呪いサイコロで、これでみんな1から3しか次の段出なくなっちゃうんですよね。これ結構厄介で。さあ、何が出る？
9が結構でけえしな、クッパ強えな。しかもテレサマス、これでうわスター取れる。そう、50コインで敵のスター奪えるんだよな。あーなるほど、チョロプーがこれで取られてしまって最下位転落と。あーいやーでもチョロプーはいいんだけどさ、このクッパの独走を許すのが良くないよな。うわクッパスター取りやがった。ピーチも喜んでら、うん、あ仲間と一緒なんでコインも奪える。待って、俺じゃふざけんなよ。おい連打、連打おい払え、連打の力見せろキロピコ、連打でおい払え、ひゃーどうだ。あー8コイン、あでも結構抑えたことじゃないこれ。結構朝5時の連打は答えるよこの後仕事なんだけどね、うん、普通に仕事あるんだけど。うわーしかも後ろにつけてきやがった。え、ピーチもいるから、もう3コインプラスと。うわー、強えなー。え、チョロプーがビリケツでスタートしていくと。ハナちゃんベルを使う。お、なるほど。あ、これね、右にいるハナちゃんが左に移るかな。オッケー、早送りで。あー、オッケー。で、これでスターへの道が。いや、スターへの道じゃないんじゃないこれ。多分、スターへの道じゃないけど、とりあえず使った感じなのかな。アイテム3つまでしか持てないんで、まあ、これラッキーマスとか止まって、そう、アイテム取るってなると3つ埋まってるとね、アイテムどれか1個捨てないといけないんで、そういうことか。さあ、キノピコスタート行きましょうか。いやー、これ呪いサイコロなんで、これちょっとね、1しか出ない、1から3しか出ないんですけど、まあ、行こうか。よいしょ。3、OK。その中ででかい目を出していく。1、2の。うわー、アンラッキーマスじゃねえかよ。何これ。3コイン奪われる。ああ、まあまあまあ。だとしたら、普通の赤マスと同じだもんな。明日はいい子さ、明日の条件達成。結構やっぱいろんなマス踏んでいくとね、こういう条件とか達成して、ね、記録とかで後で見れんじゃない？さあ、アンラッキーマス止まってしまったけど、さあ、ミニゲームで、俺赤マスだから、うわ、俺一人か。いや、でもいいだろう。これ、一網打尽にしてやればこれ。なんだこれ。直感モグラたたき。モグラたたきか。いや、俺結構ゲーセンとかでやるからね。場所選んで、一人が三人隠れる場所を選びます。あ、一人型。なるほど。俺が隠れるんだ。で、俺上、今上。三人がどの場所に隠れるとか、ハンマーいただく。俺は上で。うわ、やばいやばい。三回叩いたら三人側の勝ち。あ、なるほどね。オッケーオッケー。あ、わかったわかったわかった。三人が同じ場所叩いてきて、みたいな感じだったら、一気に三カウントされちゃうけど、じゃあこれ、まず右行くわ。まず黄色行く。まず右行きました。三回までね。オッケー。で、一回二回オッケー。さあ、どうだ？右行って、うわー、一回やられたわ。クッパか、これ。まあ、でも一回なんで、あと二機残ってるから、これラウンド2でしっかりと、今度ね、上行くわ。キノピオのピンク。いや、ここ硬いでしょ。さあ、上行きまして。どこ来る？来んな。よし、一発、クッパ避けて。チョロップ避けて。はい、キャサリン避ける。で、ファイナル、オッケーオッケー。で、ラストは、ここで俺は黄色に戻るわけ。ここで黄色戻るんですよ。緑、赤、緑、青来るんじゃねえかって思わせて、戻っていく黄色なんですよね。で、これ一回までオッケーだから。はい、オッケー。もう一発避けて、はい、ほらね、みんなこのね、三つ目は違うとこ来るでしょってなるんで、これちゃんと戻っていくんですよね。はいはいはい。しっかりとね、ミニゲーム結構、俺結構勝ってない最初のゴルフだけはめちゃくちゃ難しかったけど、難しかったけど、よし、さ、コインは99枚。相変わらずのコイン枚数。さあ、7ターン目。もうそろそろ折り返しか。あ、これでピーチになる。よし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 。これでクッパの独走体制は許さないぞ。あ、クッパがスターティングしていく。アイテムは切らない。3、オッケーオッケー。これ、アンラッキーマス？あ、赤マスか。オッケーオッケー。よしよし。いや、これ以上クッパにスター取らしちゃいけないからね。さあ、チョロプーが4位から、決闘手袋持ってるからな。決闘手袋だとね、相手一人選んで1対1の勝負して、かけたコインに対して、あ、ぴったり最後か。かけたコインに対して、
相手の声奪えるっていうね。結構なんでコイン持ってる俺結構不利っちゃ不利なんだよな、これ決闘挑まれると。でもそれ上行ってもさスター取れないよね。ちょっとマップ見るか。上行っても、あ、上出したらいけんのか。なるほど、上の方がいいんだ。あ、ごめん、間違えた間違えた間違えた、ごめん。いや違うってね、これだ。うん、おい、よいしょ。てか OK10、 よしよしよし、10ならこれでコイン10コインゲットで OK。 10コインゲットでかいね。109。いやー次どこ行くかだな、まあ、とりあえず買っておこうか。まあまあでもダブルじゃない。うん、ダブルが結局ね硬いよね。どこ行ってもさ、やっぱスターの位置ってやっぱ敵とかに取られると移動しちゃうんで。さあこれで、残りが5マスで、右行くか左行くか、まあ、右行ったらラッキーマスじゃない。これ右行こうか。でスターに一番近い位置行こうか。あ、でもまあ次チョロップが取るか。まあまあまあいいでしょう。これラッキーマスで、アイテム取りたい。こう、どういいんじゃない、ダブル。よっしゃーよっしゃー、これ狙いましたね皆さん。これ俺狙ったわ。オッケー、ダブルサイコロ2個。やっぱダブルあればね、周回ができるんで、それでいける。しかもさ、俺104コインあるからさ、テレサのとこ行って、クッパからスター奪うでもいいんだよな。なんなら2回奪えるからね。50コイン、50コインで。一気に2スター奪えるって考えたら、この104コインって、めちゃくちゃでかくて、キャサリンは、スターまでは届かないな。オッケーオッケー。ハプニング。待って、ここあれじゃん。花ちゃん。ねえ、俺めっちゃ割を食うじゃん。これ2回目なんだけど。でも、チョロプーも次取れなくなるんで、チョロプー次ね、ぴったり最後だったんで、多分スター圏内だったと思うんだけど、これでスター圏外となりましたね。さあ、ミニゲーム行きましょう。ミニゲームでとにかく勝っていくわ。1対3、よしよし、クッパ。いやー、これ敵強敵だからな、これ。3700? 檻でキャッチ。俺、あ、これ、あれじゃない、檻でキャッチやったことあるよね。3人が泳いで、1人が泳いで、3人が協力して、あ、これあったよね。なんか似たようなゲームやったことあるわ。なんかもうちょっとさ、プールの幅が正方形に近いけど。ここね。あー、オッケー。俺どこ？あ、俺、丸ボタン押すんだ。俺がクッパがいけると思ったら丸ボタン。二人が今操作してるんで。いやーこれダメだ。17秒あるから。二人が今、チョロプーとキャサリンが上下に操作してるんで、俺が、ここ！いやーごめん！ここ！うまく操作して。ここ！いやー惜しい！いや、頼む、もうちょっと、もうちょっと。3、2、いやーいや、これはね、俺悪くないっす。俺、どこで押しても無理だったわ。うん。これはちょっと、チョロプーとキャサリン、ちょっと反省してください。これはね、うん。俺はどこで A ボタンを押してもダメだった。まあ、これはしゃあないわ。さあ、8ターン目来まして。いやー、これクッパホイッスル打ってくんねえかな。お、あるぞ。呪いサイコロ。うわー。お任せ。うわ、どこ。よっしゃ、キャサリンだ。うん。お前今先輩だったからな。しかもこれスターが、取れないんじゃない？このターン。いや、取れるんか？微妙じゃない？取れないってなるよね。あ、8。いや、結構クッパがかなりね、いい位置につけてんだよな。今、このターンも多分結構高みの見物してると思う。呪いサイコロ打って。で、俺とチョロップは遠いから、クッパは悠々自適と、ね。うわ、金の土管売ってる。これ金の土管買うと、まあ、25コイン高いんですけど、スターの手前までいけるんで、まあ、20コインね、手持ちにあれば、スター取りいけんだよな。うわー、これ結構硬いね。クッパも3つ目のスターをしっかりコスタダン狙ってる。で、ラッキーマスで、うわ、これコインやめてほしい。土管、OK。まあ、土管はランダムで移動なのかな、あんなんで、まあ、桃鉄でいうぶっ飛びカードみたいな感じか。まあ、結構運に左右されるけど、まあ、そうそうね、うん、そんな運良くはいかないでしょうから、社長の分に。青マスか。いやー、俺ダブル使うか、ここ。2個あるからね、使っちゃっていい気がするんだけど、ちょっとマップ見ていくか、ちょっと落ち着いてな。
したらはキャサリンが、あ、3出せば取られちゃうのか。いや、ここね普通に振るわ。ちょっとアイテムちょっと温存していく。よいしょ、マジ OK、 でかいね。スターまでは多分届かないんで、クッパもいるしね。ねえ、またラッキーマスなんだけど。お、何これ、捨てられずの石、使用しないとなくならないし捨てることができない、お邪魔な石だから貴重。え、貴重。ああ、なるほど、アイテムが埋まっちゃうけど、まあまあ、でも次ダブル使えば、ああなるほど、キャサリンぴったりサイコロで呪いサイコロの効果打ち消して、で確実にスタートリーかつか4、4青マスだけどね、なんか 10とか出せばいいのにね。4、さあこれでキャサリンが1スター目と。うわー、キャサリンもまあ、ちょっと弱いと思ってたけど、まあまあまあいい位置につけてきたな。さあキャサリンが1スター目で、次のスターが、うわ左、え、これクッパの目の前じゃない。いや待って、クッパでもコインないから、いやこれクッパコインないからワンチャンあるぞ。次ダブル使って一気にまくれば、いや、ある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 。あー、なるほど、ちょラッキーは染まりなかったんだ。うん、なるほどね。さあミニゲームのお時間がやってまいりました。もう独壇場なんでミニゲームは。オッケー、俺一人、よし、もうこれはでももうさっき勝ったんで。何やこれ、狙ってアーチェリー、あ、来た、これもあの見たわ、うん、CM で。一人側はまともにやって、ヤオいる。あ、オッケー。あ、普通に A 押すだけですね、これ。結構一人が単純なんで、2、1。はい、はい、先生攻撃。いや、クッパうまい。はい、これチョロップ相手、下手だ、これ。チョロップ狙い、チョロップ。いや、くそ !5! いや、うめえ、クッパこれ。いや、やり手だよ、こいつ。テストプレイとかしてんだろ。うわ、うめえ。こう。結構狙った方がいいな。あと10、あと10ポイント。はい、余裕。チョロプーで多分70ポイントくらい稼いだ。クッパ0ポイントだったけど。こういうね、やっぱ相手、やっぱ一番の敵っていうのは無能な味方なんで。これはね、さっき俺がね、キャサリンとチョロプーを従えて戦ったね。あの、檻で捕まるやつで、ね、感じたんで。さあ、しっかりとね、クッパも味方の無能さにね。うん、苦しんで、クッパの独走をやっぱ許しちゃってる。最後の最後に誰が1位に立ってるかなんで。お、来た来た、隠しブロック来た来た来た。反撃の呪しを上げていくわけよ。あ、よいしょ、重々でかいよ。金の土管じゃない。ねえ、俺はめてきてんだろてめえら。おい、そう、ふざけんなよ、俺のとこだけ。ええー、因果応報というやつですね、これ。ちょっと待って、ねえ、お前それチートじゃん。連続ゲット、よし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 。え、待って、えー、それずるくない。これちょっとずるいわ。雑魚狩りやめろよ。オッケー、ゾロ目、これ1位見えてきたぞ。いや、クッパだよな。すいませんでした、ごめんなさい。